はい、それじゃあね、今回は第3問ね、問1と、あと問2やっていきます。はい、問1番。問1番は、系統1から3に含まれるビタミン B1 要求性変異は、それぞれ図中の、カッコ1からカッコ3のいずれの段階に栄養、影響を与えていると考えられるか、ってことですね。はい。まあ、これね、まあ、その表のところをね、ちょっと整理して見てみた方がいいですね。この整理、このね、そのままこの表を見てるとわけわからないかもしれないんでね、ちょっと整理してみましょう。はい。これね、整理するとき、これなんかね、今回、なんかズーガズー、シベネザザーのビタミン B1 整合性ケーブルって書いてありますね。こんなやつ、なんか見たことありません？ね。1遺伝子、1酵素節っていうところで 見たことあると思いますね。アルギニンとかね、オルニチンとか、あとシトルリンですか？ってことでね、なんか書いてあって。で、どんな風に合成されるのかな、で、その間の酵素がね、どれがおかしくなってるのかな、みたいな赤パンカビって実験したやつとかありましたね。あの時どんな風に書いてたかなって言ったらね、生存するやつをプラス、生存しないやつをマイナスって書いてましたね。なんで、その方法でちょっとこれ整理してみましょう。最小が1、最小が1に W を加えた場合、最小が1に Y を加えた場合みたいなやつ。ね。で、整理してみてください。はい。どうぞ。ねえ、これさっさっさーといけますかね。プラスとかマイナスとかね、書きながら。ね。表1の上4段みたいに、上4段見るんですよ。表1の上4段、系統1、系統2、系統3、系統4ってやつ見てみるんですよ。で、やってみてください。まあ、できますよね。このね、さっさっさーと、はい、ほい、ほい、ほい、はい、ほい、はい、ほい、はい、はい、はい、ほい、はい、はい、はい、ほい、ほい、ほい、おりましたか？ね。はい。そろそろ終わったはずですね。はーい。いきましょうか。順番に、マイナスマイナス。あ、ちょっとこれ見にくくなりますね。赤で書きます。別に皆さん赤で書かなくていいですよ。ちょっとこの板書の都合で線が黒黒だとちょっと見にくくなると思うんで、ちょっと赤で書きます。マイナスマイナス、マイナスマイナス。ちょっとマイナス薄い。あ、赤薄いな。マイナスプラス、マイナス、プラスプラスプラスと。はい。こういう感じになりますよーと。いうわけで、これでね、4番が野生株なんだなーってしっかりわかりますね。4番どんな状況でも生きられますから、野生株ですね。で、3番は W を加えてやれば生きてられるけど、Y を加えても生きてられないってことですね。はい。で、この、これを一個一個ね、まあ考えていくだけ、あとは。で、そのね、皆さんの需要プリントのところにね、そのところ読んでいくと、この表から、系統1から3は変異株。変異株ですね。で、系統4は野生株。で、カッコ1からカッコ3の段階を触媒する酵素を AC としますよと。ね。で、その遺伝子をラージ A からラージ C としますよと。で、前駆物質 W、前駆物質 V からね、W に変化するときの、その、触媒する酵素がラージ A 四角ってやつで、A っていう酵素で、で、X から Y に変わるときは B っていう酵素で、W と Y を合わせて物質 Z ができて、そこの物質 Z から B、ビタミン B1 に変わるときの触媒してるやつを C としましたよってことですね。はい。で、系統1、系統1見てみましょう。系統1では、W を加えても、Y を加えても、生育できないことから、酵素どれが失活してると考えられますかって言ったら、もう C だけですね。C ですね。W を加えても、W を加えても C を加えても、W ってね、W を加えたり、ね Y を加えたらね、まあ、Z ができるかなと思ったんですけど、まあ、Z ができてもその後はね、まあうまいこと進んでないなってことで、もうどうやら C がおかしいみたいですね。ということで、系統1は酵素 C ですね。はい。で、系統2は Y を加えれば、Y を加えれば生育できるってことですから、Y さえあればね、Z ができて B1 ができるっていうような感じ、ビタミン B1 ができますよっていうような感じになってますから、おかしいのはどこかなって言ったら、酵素の B ですね。で、3番目は W を加えたらいけるわけですから、W は作れないんだなってことで酵素の A ですね。今回ね、まあ、ここの二つを先に決めて、これを決めるのが楽かもしれないですけどね。1、2、3を決めてから1と思うというのが楽かもしれないですね。はい。今回の問題は、ね、どの系統がどの段階に影響を与えてるかっていうふうな聞き方をしてますから、ね、それぞれ一箇所しかね、ないんですね。この A は、一瞬ね、A というか、系統1はね、もしかすると、A も B も両方行かれてるかもしれません。
A も B も両方おかしくなってて、で A も B も両方ともおかしくなってて C は正常みたいなことも考えられますけどね。今回は問題文の聞き方がね、1個1個それぞれ1個です、それぞれねおかしくなってるのは1個ですよみたいなことをね言ってますからね。言ってるっていうかね、この問題文がねそういう感じの問いかけ方になってますからね。まあこういうふうに決めればいいですね。はい。で、ということで、もうこれで、こいつは3番で、A、系統1のところは過去3で、系統2のところは過去2で、系統3のところは過去1ですね。影響を与えてる。ということで、順番に、ちょっとこの横に書きます。1、2、3。1は過去3ですか ?1 は過去3で、2が過去2で、1が過去1ですか。はい、終わりですね。あ、3が過去1ですか。で、これで終わりですね。はい。で、次、問い2番いきましょう。ね、これ1遺伝子1酵素説はね、こういうふうに整理すれば分かります。考えやすいですからね。さっきの0対1とか書いてるよりはね、こっちの方が多分分かりやすいですね。で、次行きましょう。問い2番。問い2番は空欄の R から R に当てはまる生存個体と致死個体の分離比を知るせいってやつですね。はい。じゃあ、問1番からね、遺伝子型をこんな風に設定してみましょう。問1番は、このね、それぞれの遺伝子、ね、この酵素 A をね、酵素 A をね、コードしてるのはラージ遺伝子でした。ね、で酵素 B をコードしてるのはラージ B 遺伝子でした。で、酵素 C をコードしてるのはラージ C 遺伝子でした。ということは、ラージ C 遺伝子がおかしい場合は、これスモール C、スモール C にして、で、酵素 B がおかしい時にはスモール B、スモール B にして、酵素 A がおかしい時にはスモール A、スモール A で表記してあげるんですね。ということで、順番にね、問い1から、あ、問いじゃ、系統1からね、順番に、ラージ A、ラージ A、ラージ B、ラージ B、スモール C、スモール C。で、系統2は、ラージ A、ラージ A、スモール B、スモール B、ラージ C、ラージ C。で、系統3は、スモール A、スモール A、ラージ B、ラージ B、ラージ C、ラージ C となりますよと。で、あとは系統4ですか、系統4。系統4は全部ラージですね。ラージ A、ラージ A、ラージ B、ラージ B。ラジシー、ラジシーですね。はい、終わり。はい、こんな感じ。で、僕こっちだった方がいいですね。はい。で、今回は3遺伝子雑種ですね。3遺伝子雑種。でも、まあね、その表のところね、交配して、その普通のやつの表現型の分離表を見てみると、ね、3対1とか3対1とか9対7っていう風になってて、これはあれですね、独立してますね、遺伝子が完全にね。完全に独立が遺伝子が独立している。1と4を交配した場合、1と4を交配した場合は、ね、ここの C の話だけになってるけど、ね、C の話だけになってて、まあ、ここ3対1。で、B の、C のところの話になってて、まあ、これが3対1で分、まあ、3対1になってて。で、2のところもこれ3対1になりますね。B のところだけですね。ラージ B、1個下の世代はラージ A、ラージ、ラージ B、スモール B、ラージ C、ラージ C になって、で、それ同士の交配になりますから。まあ、B のところの部分の、ヘテロの部分だけね、後輩考えてあげて。で、表現型がね、ラージ B になるやつと、表現型がスモール B になるのが3対1になるなっていうのもすぐ簡単に分かると思います。で、その後に、こいつと後輩、こいつと後輩、こいつとこいつを後輩したら、9331の変形ですね、9対7。9331の変形になってますから、独立に遺伝子出してですね、A と B を独立してるな、というのも分かるはずですね。はい。ってことで、まあ、そんなにほど難しくないんじゃないですか。ね。まあ、一個一個行きましょう。まず一番最初。系統1と系統4ですか。系統1と系統4の交配。系統1と系統4の交配。考えてみると、ね。皆さんのね、授業プリントのポイントのところに、3遺伝子雑種のやつで、独立の時は別々に考えて、さらにね、同じ本位になってるところはね、もうそんなのを無視して考えてくださいよってことを書いてますね。はい。まあ、絶対こんなん、そのずっとこいつとこいつをね、交配したら、子供はね、未来英語、まあ、一つに変異が入らない限りですけど、ね、A と B に関してはラージしか持たないですね。ってことは、まあ、その容易にわかります。ってことで、1と4の交配。1と4の交配で生まれてくる子供は、ラージ A とラージ B がこんな風になってて、で、ラージ C、スモール C ですね。はい。もう、これ、表現型書くときの記号の書き方ですけど、もうこれも確定してるんで、こういう書き方、今回はしておきます。はい。もうずっと未来英語これですからね。A と B に関しては。はい。で、こいつら交配して生まれてくる子供とその表現型の分、その分離比をね、書いてみると。遺伝子型とその分離比を書いてみると。はい。はい。
いしょ。イコール第2対1ですか。はい、1、2、1になるというわけで、今日もこれ後にしましょうか。後で順番全部書いてからにしましょうか。次は2と4の後輩ですね。2と4の後輩、2と4ですか。2と4、A と C ですね。 A と C がラージで確定ですね。で、ラージ B、スモール B ですね。で、こいつら同士を交配しますよというわけで、 A、C はラージ、ラージで、 B がラージ、ラージのやつと、 A、C、ラージ、ラージのやつと、 B がラージ、スモール、ヘテロで、 A、C、ラージ、ラージのやつと、 B がスモールのやつっていうのが、まあ、同じく1対2対1ですね。はい、で、出てきますよと。で、その次が1、2の後輩ですね。1、2の後輩。1、2は、これは、A しか無視できないですか？無視してくれますか？書いてますね。A しか無視できないですね。はい。ということで、ラージ B、スモール B、ラージ C、スモール C。はい。もうこの独立に遺伝子雑種の後輩はもう楽勝ですね。9331ですよ。うん、もう、これに、表現型の書き方にしておきますね。はい。んで、ラージ、オールラージ、ラージラージスモール、ラージスモールラージ、ラージスモールスモールですか？よいしょ。っていうのが、9対3対3対1ですね。はい。ってなってますよ、と。で、いこうかな。A だけ持たない答え。ね。こいつだけおかしいような答え。っていうのは、W を加えてやれば生存ですね。W を添加したら生存できる。で、B だけ持たない答え。B だけ持たない答え。まあ、系統2のことですけど。B だけ持たない答えは、Y を添加してやれば生存できますね。で、C を持たない答え。C を持たない答えは何を添加しても生きられない。ね。もうビタミン B1 添加直接するしかね、ないですよ、ってことですね。あれ、なんか、おかしなこと書いてますね。C だけ持たない個体は、Z を添加で生育って書いてますけど、Z を添加しても生育してないですね。ちょっと、ごめんなさい。授業プリントのところ、おかしなこと書いてます。そこのところ、ピッピッピーって消しといてください。C だけ持たない個体は、Z 添加で生育っていうのは消しといてください。はい。じゃあ、一個一個、いきますか。穴埋めしていきましょう。あーは、まず、あーは、W を添加。W を添加した時の、14の後輩ですか？ 14 の後輩の結果、W を入れた場合ですね。W を入れた場合。W を入れて生存するっていうのは、A を持たないときのお話ですけど、A を持たないときっては A 全員持ってますから全然関係ないですね。はい。ってことで、こいつは、普通に考えて、ね、ラージ C を持たないやつだけが生育できないですね。ラージ C 持たないやつだけが生育できないってこと、こいつですね。はいはい。こいつだけ生育できない。ってことで3対1ですね。はい、3対1。こいつらは全部ね、A も B も C もね、ラージで揃ってますから、この2個体がね。一番向こうだけがね、C が揃ってるんです。はい。ね、ラージ C だけがないですから、ね。一番右端のやつだけが死んでしまいますよ。ってことで3対1。で、次、E。E は？ Y を転化しますよ、と。Y を添加して生きられるっていうのは B がないというですね。B がないような個体、ラージ B がないような個体っていうのは Y があれば生存に変わるというようなことですけど、まあラージ B の会社全員持ってますし、まあまあさっきと同じですね。ということで、3対1。はい。あ、い、う、次、うですか？うは24の後輩で、24の後輩で何を展開ですか？ W 後輩ですか？あ、じゃあ展開ですか？24の後輩、24の後輩見てみると、こんな風になってて、A、C は全員持ってるんですね。で、B に関してだけですね。で、W を添加すると、W を添加すると生存するのは、A、ラージ遺伝子がない場合のやつが生存に変わるんですね。ってことですから、ここに関しては、そのスモール遺伝子を持ってるやつできないですから。まあさ、そのまま、普通にね、最小倍中の時と、結果としては変わらない。ってことで、3対1ですね。3対1。はい、無3対1。で、A ですか？次、A、入った。A は、W を、あ、Y を転化ですか？ Y を転化。Y を転化して生存するのは、
2番ですから B がない時ですね。ラージ B 遺伝子がない時でさ、ラージ B 遺伝子がなかったけどこいつが生存に変わるんですね。でこれですから全員生存しますね。ってことで U、E、E が1、0ですか、1対0で、次、O。O は ?1、2の後輩、1、2の後輩。1、2の後輩で W を点火ですね。W を点火して、ま、何回もやりますよ。W を点火して生きられるのは、ラージ遺伝子がない場合、やつが生存に切り替わるんですね。これはスモール遺伝子のやつはないですね。スモール遺伝子持ってるやつはいないですね。だから生存に切り替わるやつはいない。ってことで、なんだ、最小倍値の時と一緒で9対7ですね。を9対7で、最後か。かはどっちを点火ですか、 Y ですか。 Y を点火しますから、 Y を点火して生き残るのはラージ B 遺伝子を加えた時ですね。ラージ B 遺伝子を加えた時ってことで、ラージ B 遺伝子がないやつが、ラージ B 遺伝子だけがね、ないやつが生存に切り替わるわけですね。どうですか、こいつが生存に切り替わるってことで、こいつだけ生存に切り替わって、12対、生存しないのは4ですから、12対4ってことは3対1ですね。はい。か、3対1。で、終了。終わりー。あ、言えようか。OK、終わりですね。はい。っていう風にやっていくんですね。1電子1酵素説。この表格のが一番いいと思います。ね。わかりやすい。ね。このプラスとマイナスとか使わないですか。わかりやすいですね。はい。で、今回はね、物質の、その、変化していく順番の話は聞かれてなかったんで、まあ全然いいんですけど、物質のね、変化していく順番のね、話が出てきた時には絶対これをおすすめです。これ書くのがおすすめです。はい。っていう感じにして、1電子1酵素説はやっていきましょう。はい。で、あとはね、チェックしておくべきなのは、3遺伝子以上のね、後輩の時、もう確実にね、ホモで絶対持つなっていうのはね、もう無視して最初にこんな風に書いておけばいいんです。ね。で、あとは、独立のやつはね、独立同士で計算したりとか。まあ、2遺伝子雑種だったらね、あ、3遺伝子雑種が全部ね、3遺伝子が全部独立だったら、それ1個全部ね、5番の目標書いてやるよりは、一個一個考えていって、それぞれの割合をね、それぞれにかけていくというふうにするのが一番いいと思います。まあ、2遺伝子雑種はね、9331ちゃんも皆さん知ってると思うんで、まあ、それは別ですけど。はい。という感じですか。はい。それではね、これで第3問のね、問1問2に終わって、次の動画ではね、で後半戦残りの部分をね解説していくんで、次の動画へ行きましょう。